はいどうもナフィです。今回はこれからリサをね育成していこうかと考えている方へのおすすめ装備だったり立ち回りなどをね詳しく解説していこうかなと思います。原神がリリースされてから半年経っていて育成にもね余裕が出てきている頃合いだと思いますのでリサをね育てようかと思っている方はぜひ参考にしてみてください。それでは早速本題に入っていきます。はい、ってことで本題に入っていくんですけれども、今回はね無凸アタッカー運用について解説していきます。では実際にリサのね詳細を見ながらそれぞれ話していこうかなと思います。まずはね武器から見ていきます。僕が今装備しているのが光柱実月になります。こちらの武器は気功のね課金でしか入手できないんですけれども、サブステータスで回心率が上げられたりスキルがねかなり強いので個人的にはかなりおすすめになっております。特にね幻想スキルの単押しのクールタイムが短いリサとのね相性が良くダメージアップを継続させることができます。他の武器でおすすめになるのが星5だと主風原点がやっぱりおすすめでシンプルに強いですよね。メインアタッカーで使うのであれば主風原点が一番になります。ここからは星4になるんですけども、いくつか種類があるのでそちらのおすすめの理由も含めて紹介していきます。まず一つ目が流浪学習になります。こちらのおすすめポイントはサブステータスで回心ダメージを上げられるところです。スキルもね非常に強いんですけども、ちょっとねクールタイムが長めなのでそこがねちょっとね残念なところではあります。瞬間火力であれば僕が装備していた光柱実月よりも普通にダメージが出せますのでボス戦などにおすすめです。ただし流浪学長はガチャ限定の武器になります。二つ目は万国初回の図譜になります。こちらのおすすめポイントは誰でも簡単に入手できてそこそこ火力を伸ばせるところになります。ただし前提条件として幻想反応がね必須になるので行く脇などのキャラをチームに入れる必要があります。万国初回の図譜は単造で作ることができます。3つ目は黒岩の秘玉になります。こちらのおすすめポイントがサブステータスで回心ダメージを漏れたり比較的無課金の方でも入手しやすい武器というところになります。あとは敵をね倒すことにね攻撃力が上がるので作戦がねはかどる武器になりますね。以上が武器についての説明になります。続いて生物を見ていきます。僕が今装備させているのは剣闘士、雷のような光の2セットになります。各ステータスはこんな感じです。僕は熟知を上げてないんですけども、今後ね感電などの幻想反応がね強化されるとのことなので熟知を盛るのもありなのかなって思います。その他でおすすめなのが雷のような怒り4セットだったり雷打ち4セットになります。怒り4セットは幻想スキルのクールタイムをね短くしてくれるので将来をね打った後でも早くまた使えるようになるので相性がいい感じになります。雷打ち4セットについては雷幻想を付与させた相手であれば一番ダメージを伸ばすことができます。ただ水スライムだったり常にね幻想をまとっている敵にはね効果がないので注意してください。僕も最初はね雷打ちしてたんですけどもバランスがねちょっと悪かったのでやめてしまいました。次にテンプをね見ていきます。上から10、19になっていて最初はね幻想スキルを上げて次に通常攻撃で最後に幻想爆発を上げておりました。個人的にはねバランスよくね上げるのがベストなので僕のね今言ったやり方はね正直おすすめはできません。以上がおすすめの武器生物テンプの優先順位についての説明になります。次に立ち回りについてなんですけども、リサは動きがねちょっとマイペースなキャラで隙が多いので距離をね取りながら戦っていくのがメインになっていて近接キャラに比べてスタミナ管理が大事になってきます。なので結構攻撃をダッシュでキャンセルするのではなくジャンプでキャンセルすることが多くなってきます。それで攻撃についてなんですけども、基本的には通常3段幻想スキル単押し通常攻撃3段幻想スキル単押しって感じにやっていき幽霊が3つ溜まったら総雷で大ダメージを出していく感じになります。通常攻撃の4段目は隙が多くなってしまったりジャンプキャンセルをした時にね敵の方に飛んでてしまうのでほとんど使いません。あとはねスタミナに余裕があれば銃撃も使って幽霊を溜めつつダメージを出していく感じになります。幻想爆発も溜まったらどんどん使って敵の防御力を下げていきましょう。立ち回りはこんな感じになりまして、次にリサのパーティー解説になります。リサはさっきも言ったように動きがマイペースなのでシールドキャラがね一人をね欲しい感じになります。そこでおすすめするのがディオーナですね。シールドをね貼れることももちろんなんですけども回復もできるので一番最適になります。
しかもディオナをね、イベントで配布されたキャラなので、持ってる方も多いのかなって思います。次におすすめなのが、ゆっくわきになります。ゆっくわきを入れることで、感電をたくさん発生させることができるので、本気キャラで常に雷元素で攻撃できる、リザとの相性は抜群です。次におすすめなのが、スクロースになります。スクロースは仲間の熟知を上げたり、生物のセット効果で、敵のね、元素耐性を下げることができるので、先ほど紹介した、ゆっくわきとリザと合わせて使うと、元素反応でさらにダメージを伸ばすことができます。それに加えて、幻想爆発で敵をね、拘束もできるので、スクロースはそこに対しても優秀になります。以上がおすすめのパーティー編成になります。今回星4キャラのみで編成しているので、比較的組みやすいと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。では最後にまとめになります。今回は無凸リザについて解説をしてきました。自分なりに分かりやすいようにね、解説はしてみたんですけども、中にはいまいち分からなかったと思う方もね、いるかと思いますので、もし分からないことがあれば、ぜひコメント欄や Twitter の DM で質問をお待ちしております。個人的には、リサは普通に強いと思っていて、慣れれば扱いやすいキャラなのかなって思います。あとたまにリサを使うメリットを教えてほしいと聞かれることがあるので、今回はね、その質問に答えていこうかなと思います。それは立ち回りが上達することです。リサはね、少し油断するとすぐやられちゃうので、納品プレイがね、あまりできないんですよね。なのでちょっとね、結構頭を使う感じになっております。僕自身リサをね、たくさん使っていて、立ち回りがね、かなり上達しました。なので、立ち回りをね、したいのであれば、リサが個人的におすすめだと思います。こんな感じの回答にはなるんですけども、参考になれば幸いです。以上が今回の解説動画になりました。ここまでご視聴いただきありがとうございます。今回は無凸リサの紹介にはなったんですけども、僕のリサが貫突しましたら、今度は貫突の解説動画をね、上げていきたいと思います。今回の動画が良かったと思っていただけたら、ぜひチャンネル登録、高評価、Twitter のフォローよろしくお願いいたします。また次回動画でお待ちしております。それじゃ、バイバイ。